結構背中この辺張ってますね。そうですか。これ痛くないですか？痛くないです。気持ちいいです。こうなんかピーンってコリコリちょっと感覚出てきましたかね。ちょっとさっきよりなんか滞りが取れた感じ。失礼します。背中をほぐしていきますね。結構背中この辺張ってますね。そうですか。左の方がなんか盛り上がってる感じ。あまりよく使うから。なんか触られてあります？なんか響くとか気持ちいいとか。あんまり、うんうん、気持ちいいとかはあります？気持ちよさあんまり感じない、うん、なるほど。結構じゃあ慢性化してる感じ。こっちどうですか？そっちの結構慢性化すると鈍くなるっていうのもあるんですよね。ちょっとほぐれたらまた感覚が違うかもしれないですね。ちょっと押していきますね。力加減どうですか？はい、大丈夫です。ここもね、ちょっとなんか筋っぽいのが。え、痛くないですか？痛くないです。気持ちいいです。こうなんかピーンってね、なんか筋っぽいというか。
コリコリちょっと感覚出てきましたかね、結構肩甲骨の骨の上な感じですけど、ね、結構張り付いてる感じ、ちょっとさっきよりなんか滞りが取れた感じ。最後まで動画を見てくださってありがとうございます。このチャンネルではセラピストなどを続けたい、そんな方に向けて施術のコツを配信しています。よかったらチャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。そして講座の一部をメルマガで配信しています。無料で学べますので、よかったら活用してください。ヤオモミをよろしくお願いします。